はい。はい。危ない。大丈夫ですか。さあ、それでは早速1つ目ケーキご用意いただきました。早速1つ目ケーキご用意いただきました。ね、本当にギャップがねすごいですよね。さあ、こちらみかんのショートケーキです。みかんのショートケーキです。最後にとっておきのスイーツがあるということでご紹介いただきましょう。とびっきり可愛いんですよ。それではお願いします。こちらオーダーケーキです。あー、来た。惜しい。今マジか。今のやばくない？やばい。今のはツイスで避けれちゃった。あと一歩二歩近かったら避けなかったかも。そうだよね。当たっちゃうよね、あれ。当たっちゃう。哲也が出るタイミングをそうした。いや、変えなかったつもり。階段掘りで俺降りてたから。マイクラの？マイクラの。取ってたの。何しては？2時間半。いやなんか面倒そうなんですね。さっきの機会ある。お、0.00。もう一回入れれば新機械しようがないまあこっちでもやっとくか。0.01。ああ、出てる。0.02。あるな。ありますね。しぶといな。ゼロの人は本当にゼロだね、きっと。誤差も起きるらしいから。本当に飲んでない人も。たけし君で 0.01 出た場合は今日は解散ですか。なんかややこしいことになるからな。0.01 じゃないか。なんだじゃないか。おい。なんで？じゃあもう全員ないんだ。検証失敗。失敗しちゃってるじゃないかよ。実験器具は大事ということが分かりましたね。非常に大事だ。やり直させてください。そうだもんはちょっとした飲み会だね。ゼロ時間やんこれ。今急いで飲んでるから多分時間にしたらだけど。時間にしたらだけど。時間にしたらだけど。はい、どうすんの？どうした？検証結果が超えてるよ。何があった？何があった？これはもうごめん、りょうくん。ごめん言うよ。アルコールはね。ちょっと待ってくださいよ。待って、やばい、デイ4だ。待ってって。ちょっと待ってくれー。おい、ジャックハンマーみたいになってるぞお前。これ全部出てます。アルコールで気持ち悪くて入ったっていうよりも胃のキャパなんじゃん。まあ変な掛け算が起きてるんですね。そうだから 1.7 かビール入れたら時間考えてるよ。炭酸がもうああゲップできないのでゲップとともに出てきたって感じか。おはようございます。ちょっとライブ若干軽く話したんですけど、そんなね逆に何が起こりうるのって感じはするけどね。こっち側でね。私吐きました。水飲みすぎて吐いちゃったんだ。キャパでね。ここまで今までこんだけ失敗してきちゃってるからさ、だったらまたもう一回やりましょうってなっちゃう。いや俺だけでいいよ。さすがに俺だけやるから。俺だけにさして。これで全体2人はさ、さすがにやばい。普通に運に身を任せてはいかがでしょうか。2分1で。いやー、芝居残業当てたい。迷惑すぎる。こっちでいきます。はい。いきます。せーの。ポン。集合。
とグループ LINE に動画が飛んできてたんでそれ一回見ます。どっちか残業どっちか続行のバカラやってる。せーの何これ。やばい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 。ランニングブラボニキからやばい、量だけはね、残る。ランニングブラボニキに何て言ったらいいんだろうな。もしもし、どういうこと。はい、どういうことって言われると難しいんですけど、なんで俺が続行しちゃいけないの。なんで、まあね、なんでっていう理由で言うと1個明確にある。ちゃんと論理的な話じゃなかったら切れるよだって俺はさもう怒られるの確定してた。これはもうなんか珍しく、量の発言に怒りのマークついてた。全部ついてる、全部。何があったの。まだ俺も分かんない。あとシーツ来た。何も分かんない。ちょっと人変えてこ、人変えてこ。もしもし。おいうん、何でもとにかく集合になっちゃったんだよ。なんでだよ会1時間15分走ってんのおはい、量に嫌われたくない。あ、もしもーし。おいいちいち人変わんじゃねえよ。いやでも一旦これ帰ってきた方がいいかもしれないな。もうだからなんでなの。これやっぱちょっ戻れてと電話でねこう説明するとちょっと6割ぐらいしか伝わんないのかなっていうのがあるからえやっぱ全部伝えるなら直接会って。いや、俺知らないんだよ、何が起きてるか。やばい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 。ボケがやばい。誰だなんだ誰だぶん殴られたいやつは俺の代わりに次走るやつがいる。なるほどね。ああ、なるほど。私がゲボを吐きました。いやまあでもここまではそれは分かる。それは全然まあミスだから仕方がないじゃん。全員でやり直そうって言ったやつが腹立つ。意味が分からない。全員でやり直す必要ないからさ。まあね、ここまで一応一人のミスを全員のミスでこう拾ってきたところもあったんで二分人しましょう。いやいやおかしいおかしい。人の気持ち考えてない。人の努力を決まっちゃったからで無限にするのは良くない。だからこれ2分1にしようって言ったやつがじゃあ悪いかもしれない。誰だ。一つにしようって言ったら。俺かなお前が走れ。あー俺に来る。ランニングが。白いはまあミスっただけだから仕方がない。まあ2分1でねこう2分1そうでね。ね、この2分1がこの2分1でこれが意味わからない。全員残業必要がないじゃん。こうなったらだからもう寮から何やる決めていいもん。すごい水もだから危ないこうしたらグーッと俺冬か寝るじゃないと吐くかもってた。めちゃくちゃ弱いじゃんじゃねえかよ。風水走る。吐かないもうね。じゃあこっち3人は継続。風水走る。なさあ、柴田さんはい。言いません。ということで、じゃあ結果短いんでこちらです。お願いします。あー、落書きが予告状書いてるよ。マジやっぱ明日にするって書いてあるね。本当だ。全然消え。消えなかった。いや消す動画やん今。そんなことない。それを消すのが気持ちいい動画でしょうよ。もう一回僕がしてくれ。いや最高。テンポやばい。緩急すごいな。めちゃくちゃあったもんね。緊張の緩和や。すんなよ。すごいな。おー消えるか。ああ消されちゃったな。音にも期待感あるもんね。本当にいいよな。そうね。もちろん消えないよね。普通は困るよね。これでも消えないよね。金沢市全然消え。
したパネル2枚も落ちです腹下し始めてんね明らかにこの辺にいるよすいません3枚目上からも下からもなんなんお前は何のきっかけでええねんええねん大丈夫ですか許されますかそうかここかこれもう見るとこ大事よクリアの可能性だからねはいどうぞどうだなんか多くないあなんか横長だ横長配置であれですよえちょっと待ってよあドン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 クリアありクリアおい2つやふざけんなって2つじゃねえかよく見てドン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 クリ違うそれが言いたかったことじゃないでしょアこれお前ここ広いなこれはでもちょっとね場所運ですから最初のスポットの近くでやってまいりました、はい毎回じゃんけんで受ける人決めていきましょうでもそうだよな、レッスンに4人ガン首それで濡れに行く必要ないよな。最悪一人でいいわけだからね誰か一人代表で負け続けさせよう勝ち続けます最初はグーじゃんけんぽい揺らした。俺が言うから先に言うなあんま自分で言わねえ自分から言うだろ今日誕生日なんだからって最悪だよなんで誕生日にこんなバカげたことしなきゃいけないんだうおー結構来るね今だったらいける早く来いさっさと来いぶっ殺すぞうわーなんで今かかんだよ今かかってどうすんだよバカの集まりじゃねえか大人が2人揃って水かけられてキャピキャピしてんの誰が見たいんだ来た来た来たあったあった水かけられるあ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 るおお綺麗になるもんだねすごかったね今ねちょっと避けちゃってなかった思わず言ってたよねやっぱ一発目は体が勝手に避けるんだ俺は男でもよかったんだけどね出てるじゃねえか出てるじゃないかやばい、行った方がいいかな。大変はいおおやばいやばいしまえこっち来てくれやばいしまえしまえいや大変じゃないかどうしたんだしまえおいこれ見ろうわこれはもしかしてしまえるのダイイングメッセージなんだってなんか他に証拠はないか見てみよう他になんかあるぞはいねえなんだそれミッキークッキーかって紙ですかミッキークッキーか書きかけを調べていいよ帰り鏡になって鏡それか鏡があるこれをまさかこうしたら悪い字風呂逃げた字が古い家だ風呂は逃げたそれら殺した犯人が悪い人だってことか行くぞうわ悪い人だ捕まえろ終わりました終わりました戻ろう当たります
いや取っちゃうよね。逆に言えばここ捨ててるわけだから。いやもったいないよな本当に。ででででででで一桁が出てません。出ますここで。上がれよこういう時にね、あなんだ今ゼロかよーって出ます。あるね。でここで忘れちゃいけないんだよね、30番台が多いこと。じゃーん。15。おお、15。特に考えずに置いてこの1枚が運命を左右します。いや行こうマジでここで頼むよ。お願いします。きたー。いけ。頼め。ほら。よし頼む。思うべき来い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 。いけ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 。うわうわうわ。はい、すっご。この辺はね、もうほら家庭であと1枚。うん、今ここが集中してるからね、やっぱ忘れないでほしいんだよねこいつのこと。一番いいですね。いやこれある。いやーこの試合だー、すごいこの。頼むよ。やばい。頼む。唐揚げは頼む。唐揚げはやばい。ここお願い。いったら勝ちかもしれない。お願い。勝ていけ押し込めどうだすごい。しかももう1個外れても0-0簡単すぎ。やばいね、今震え鳥肌だった。お前ら今日余裕だからって外出すんなよ。なんで 20g です。どうする？ 5g お待ちしてました。人参を食べるのはもちろん入ります。頼む意味ない。いける。終戦これにて決着。人参お願いします。人参見せたれー。先輩25。あんたが一番や。うわ今日やばくない俺たち。大勝利。人参を 960g。てか待ってこれさ入れ丸がどういったとこや。バカでー。だから痛いやー。マジやー。すごい。取れちゃった。あれ皆さん大丈夫これ。ちょっと楽しい一回。こんな変化やったの。大丈夫。はい、ですよ。はい。勝俣さんと飯。ゼロじゃなさそう。うわーじゃあもうそこもダメになって縦もダメになって。いや結構厳しい戦いだよ。もう 3P しかないよ。 3P するしかないな。ありますか？あります。おお。すごい結構空いてる。ある。いや頼む。彼女できました。どうしよう。本当。これだ。怖い。来ちゃったじゃん。いやでもなんか最近ヤックスとかでめっちゃ書かれてたのよ。こんないる感じのトーンすぎるって話題になってたの。でそれでこれだからバカどもはよって思ってたらできてるやんけ。バカこっちじゃねえかよ。でもマジでこの企画のことなんて全く頭になくて先週です。ありがとうございます。すごい。やめなくて。ちょっとだって島優が最後のトルネード出しちゃった守るぜ。来た。まだ弾けるんだ。32で彼女彼女になって話。言えるんだ。結構今恥ずかしいんだよね。すごっ。そんな驚かないでほしい。いや驚いちゃうこれ。いやバカだよ別に。大ニュースでしょ。恥ずかしい。3P だ。3P で。じゃあ開くんすかこれ本当に。これは開きます。いや70キロ超えとけやじゃん。
が気持ちよかったな。なんでこれリスナーとか男らしさをそこでさまだ1週間だから情けないわ。この時期の彼女ってのはもうあって正直言っちゃいますともうケツの根がちらついていますよね。まあねいい年齢ですからそれはね、それなしで付き合うなんてないから。ケツの根ちらついていや、それはそうでしょ。ああそれはみんなこの年はねまあどの時代でもそうかそれで言うともうめでたい。いや素晴らしいめでたい素晴らしい幸せ幸せです。タモリさんもうあれまだありますか。ないです。なかったこの後にパンチラとか言えないでしょ。パンチラましたイエーイこの画像よ。この写真めっこのちゃ写真良すぎるだろこれ。何この写真。僕のやつやばすぎるな。わあどこかなこれ。ちょっと良かったお酒ちょっと入っててなんかこれは次入ってよかったね。この写おもろくて仕真いいな、方ないわ。いいの見つけるな。僕はどっちかっていうと被らせるだからね。そうね気をつけて。葉緑体の中の人意外とサボってるんかい。僕はいいやベテラン枝豆の楽屋か。哲也さん枝豆の楽屋枝豆の楽屋ベテランの枝豆の楽屋だったよ。枝豆楽屋だよね。すごいマジすごいマジ本当に枝豆の楽屋だったよな完全に。この動画これを見せたかったのよ。もう終わりでいい。もう終わりでいいです。安心。これがピークよ。この細かさで被るのすごい。すごいな。葉緑体は先生すぎるって。3人だから枝豆のあのさあの中の3人がね。ああそういうことか。 3粒がでかいですよね。生田さん面白かった人。わかりました。ありがとうございます。こんにちは。はじめまして、はじめまして。はじめました。インディアンの方。裏切り者。別に一回手組んだ覚えないわ。哲也さんの動画に上げてくれたおかげでうちのお店来てくれる人ですよ。買っちゃおっかなじゃあもう。また言っちゃおっかな。鉄で買うなんて。ちゃんと、ある色が赤、黄色、緑、青、紫、ピンク、茶色、白、黒、グレー。ああどうか白が嫌だな。上半身白になったら白 T でもで下黒出てみ。それ引いちゃうようだったらもう色センスがないってことですね。もうやめてそれっていうの。いくよ。まずどこ？頭から頭からいきましょう。頭からスタート。あれおーなんでやねん。何色緑。緑やだなんでやねん。うわー緑か今ピンク止まりそうで思いそうだよ。ピンク次は上半身上半身 T シャツとかの色だよね。はいいきます。止まるグレこれやーマジです。これや上半身グレーおもんないわ。でも緑グレーでまだあるよズボンすごかったらまだわかんないまあけどね確かにな。もうここによったら激キモの可能性あるからいくよ。パンツね。はいスタート。やばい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 白。ざけんな緑グレー白。ゆめまるは明日から上から緑グレー白生活です。はい。あこれキャラクターじゃない？なんすか。一応これ名前予想しといて後で正解出しておここの子の名前ね。う。うわーなんだろうなこういうのは大体アルプスちゃんなんだって。ゆめまるのそれだと場所わかんなくなっちゃうからあ、まあまあまあ確かにな。まっちゃんまっちゃまっちゃんに違いない。ん。なるほどね。松本だからめいちゃんとかかもしれない。なんで長野でなあ長野ここ入り口ちゃうぞ。まだ逃げれんぞお前。あ大事大事。うわこれもしかしてさ待ってこれもしかしてってこと？名前ありました。いくよじゃん。あんうわやっばマ
マジアルプちゃん惜しいね。じゃあ夢丸はアルプちゃんグッズがあったらお買い上げということで、全部買います。全種買います。めちゃくちゃ死ぬほどあってくれ何ですか？外れなし買えるくじああ、これね。 4等3等2等1等だんだんでかくなるよ。でかいね。やった方がいいですよ、これは。さすがにね。これ夢丸のみするあ、オッケーオッケおごります。ー。おごってくれるんだ。おお、これがすごい。もうこうやって自然と残ったやつがお前そいつじゃん。明らかに吸い付いた。なお。はい、これです。ちょ中見て、なんと。よいしょ。じゃん。2等。すごいじゃん。あ、なったなった。やったー。すごいじゃん。いいですか？うわー、2等だぞ。すごい。うわー、でけー。でかっ。ありがとうございます。うわー、プニプニ。すごいじゃん。普通に。あげる。マジでいいもちもち具合。すごいな。今日持ってる。でもって口から出たらアウトでしょ。口の中で止めた。上からも下からも箸持ってきてあげて。ちょうど限界。第1本いける。絶対にいけない。リーファーがいた。この辺木のせいで陰ってるからいるよ。やばい。何？やばい。どこ？飯食って飯。見て俺の体力。危なすぎマジで怖っ。やばいマジであかんそれは。なんだ？社長！なんだ？社長！何？もう分かんなくて俺今お茶飲んじゃった。社長明かりつけてかちゃんと。明かりは掘ってて穴があったのかな。ああ、落ちてその下にいたわけだ多分。ここにいたとこにクリーパーいたってこと？そういうことか、後ろから湧いちゃってたからな。洞窟に繋がって落下したんだ。ぐわー、気持ちいい。よし、あの世界終わった。終わった最後に見納めてくる。ごめんなさい。みんな最後に見るんだ。あ、めっちゃいる。クリーバーどこ？あ、ゾンビみんな戦え社長。戦うんだよ。守るんだ。あー、やばい、待って、壊れちゃった。やばい、待って、みんな死ぬな。剣が壊れちゃった。やばい。あー、画面があれ？ゲーム終了しちゃってた。何が？俺。どういうこと？生き延びた。待って、最後に使用したベッドがなくなってるがアクセスできませんって言われた。なんで？登録してないじゃない。社長一回戻りましょう。社長一回戻ろう。地上へ。社長が戻る。